できる第10課肝心な肝心なのは何を読むかではなくてどう読むかだ寛容なこの失敗を通して学ぶことも寛容である濃密な彼は濃密な人間関係を持っているアニメ版ではさらに戦闘シーンが濃密に描かれている。 綿密な「彼女はその状況について綿密な分析をした」「過密な」「社長の過密なスケジュールには問題がある」「緊密な」「今後とも記者と緊密なお付き合いをいただけますよう希望しております」「明快な」「この記事はがん発生の原因を明快に説明している」 豪豪快快な。豪快に笑う。無残な彼は無残にもたくさんの人々を殺害した無念な試合は無念な結果に終わった無愛想な彼女は無愛想な顔つきをしている無礼なそんな無礼な態度をやめて。 甚大な広大な平原が私たちの目の前に広がっている強大な最も強大な帝国ですら崩壊することもある多大な首相はその戦争を終わらせるために多大な努力を払った。 精力的な「あのバンドは精力的に国内外で講演活動を続けている」「求心的な」「彼は教育について非常に求心的な考えを持っている」「普遍的な」「それは両生類に共通の普遍的な性質である」「多角的な」「私はより多角的な解析ができる」 熱烈な彼女の作品は若者から熱烈に称賛されている鮮烈な空と海の対比が鮮烈だ孤独な私はその孤独なおばあさんを気の毒に思っている勇猛な勇猛な武士の精神に感心した果敢な あの兵士たちは敵の攻撃に果敢に抵抗した均質な均質な製品を生産する流星な18世紀のオランダはヨーロッパでも最も流星な国の一つだった抜群な田中君は試験で抜群な成績を挙げた。 寡黙な寡黙な彼がその日に限って饒舌だったのはいかにも不自然だ互角なそれは互角の試合で私たちの誰もがその試合に興奮した簡素な私は今の簡素な生活で満足している堅実な業績が堅実に伸びている 安泰な年金で彼の老後は安泰になった入念な警察は事故原因を入念に調査した閑静な私たちは閑静な住宅地に暮らしている多な学問の道があまりに滝です端的な 今回の事件が端的に示すように大多数の日本人は過労に悩んでいる極端な彼は極端に自己中心的な人なので私は彼と一緒に仕事をしたくない劇的な私の人生が劇的に変わった厳正な全ての作品は厳正に審査されました ブサイクな。ブサイクな手作りの本だな彼は性格がいいが不細工だ不用意な不用意な発言で大臣は難しい立場に追い込まれた不順な今年は天候が不順で稲の発育が遅れている不順な不順な飲料水は病気の媒体となりうる。 君のの留学の動機は不純だ。煩雑なこの方法は非常に煩雑です一律な全国一律な料金で配送します最新な最新な準備からは良い結果が生じるものだ「零細な」 冷細なパン屋はスーパーマーケットに圧倒された「平行な」彼の無神経さには平行した「僕は寒いのは構わないが暑いのは平行だ」体操な「大層な今年の夏は大層な暑さだ」「深淵な」彼は深淵な学識を備えた人だ。 手薄な。首相は警備が手薄だったため撃たれた「裏腹なあの人は口と心は裏腹だ」「気ままな私は気ままに暮らしたい」「巧みな彼は彼女からその秘密を巧みに引き出した」 しとやかな佐藤さんはしとやかに振る舞っている軽やかなバレリーナは軽やかに踊っているかたくなな彼は確信にかたくなに逆らう人だ惨めな息子の惨めな暮らしを見て彼女の胸は痛んだ ありりきたりな。近頃彼の短編はありきたりのマンネリに出する傾向があるみずみずしいみずみずしい桃をかじった時の味が何とも言えません肌がみずみずしい田中さんがうらやましいみすぼらしい彼女はみすぼらしい彼の家を軽蔑したもどかしい 日本語がうまく話せなくてもどかしい「いやらしい」「おべっかばかり使っていやらしい」「そのいやらしい目つきはやめて」「りりしい」「高橋くんはりりしい若者だ」「ほほえましい」「子猫が遊んでいる様子は見ていてとてもほほえましい」 嫌しい嫌しいことは絶対にしない彼は身分の嫌しい女と結婚した服装が嫌しいけがらわしいお前のけがらわしい金使いたくないそんな話は耳にするのもけがらわしい息苦しい彼女は僕を息苦しいほどの愛で包んだ 堅苦しい、堅苦しい礼儀は一切抜きにしましょう。輝かしい、輝かしい未来が我々を待ち受けていると信じよう。目覚ましい、近年、医学の発展は目覚ましい。清々しい、天気が良くて湿気も少ない清々しい日だ。 強いライバルに勝つことができてすがすがしい気持ちだ目まぐるしい順位が目まぐるしく入れ替わるすさまじい家はすさまじい音響を立てて倒れた手痛い彼は陶器で手痛い損をした。 尊いたっとい健康は金銀財宝に勝って尊いものであるこの友情は私には大層尊いものです粘り強い粘り強い餅を食べたくない彼女の粘り強い努力がついに報われた分厚い本当にこの分厚い本を初めから終わりまで読んだの彼は分厚い札束を手に入れた 幅広い、彼女は古代史に関して幅広い知識がある後ろめたい親友を裏切ったようで後ろめたいうさんくさいうさんくさいやつが家の周りを徘徊している限りない親の限りない愛情で子供が成長する。 極まりない。猛吹雪の中で運転しようとするのは愚か極まりない心ない親友の心ない言葉に彼女は深く傷ついた絶え間ない彼の絶え間ない侮辱が彼女の怒りをかきたてた人生における成功には絶え間ない努力が必要だ釣れない さよなら一つ言わないで言ってしまったとは君もつれない男だ味気ない趣味がないと生活が味気ないものになるかもしれないやるせないあの病人はやるせない月日を送っているのっぴきならないのっぴきならない用事で外出しないと。<music>